で泳いだら気持ちよさそう。でも危なあれこれ。近寄りだから。こっちかな。ああ。危ないでこれ。よいしょ。崩れるしな。かなり泳いでいけそうやな。口に打たれて浮上できるのせんけど、こんな中降りるの大変だわ。これいけるんかな。怖いな。やめとこうかな。
ないな。危ないな。